こんにちは、豊田幸三です。今日はですね、こういうリクエストをいただいたので、取り上げたいと思います。跳躍高低、高い音、低い音のこの行き来、これについて取り上げてほしい。これフルートの話が中心、ということなんですけれど、ホイッスルにも関係はしますが、一番シビアなのはフルートだと思います。この高い音から低い音まで、アイリッシュってかなり速いスピードでぴょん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 行ったり来たり飛ぶわけですけれど、これが苦手っていう人は結構いらっしゃるんじゃないかなと思います。曲を最初弾き始めた時はいい音が出ているのに、曲をずっと演奏している間にだんだん音が当たらなくなってしまう、こういう悩みを抱えている人結構多いんじゃないかと思うんですけれど、そういうケースはほぼこのハイトーンロートーンのこの行き来がうまくいってないっていうのが原因じゃないかなと思います。実際何が起きてるかっていうと、大体は低い音を弾いてる時には問題はないんですね。だけど高い音に行った時にそれを無理して力で頑張って出してしまって、そこを頑張ってしまうと、この低い音と弾くポジションが全然変わってしまうんですよね、弾き方が。でそうすると今度低い音に戻ってきた時に弾き方を戻せなくなってしまうんですね。それで高い音低い音行ったり来たりすればするほど音が出なくなるということが起きてしまい、でそれをどうすればいいかっていうことなんですけれど、ぶっちゃけてしまうと高い音だろうが低い音だろうが吹き方を変えないちょっとなんかもう身も蓋もないような、言い方なんですけれど、そういうイメージが大事かなと思います。これもいろんな吹き方考え方あると思うんで、何が正解か分かんないですし、僕が今から言うことが、唯一絶対の正解ではないと思うんですけれど、僕はあんまり一音一音に細かくなんか息を調整して変えてっていうことをやりたくない方なんです。音楽的じゃなくなっていくからなんですけれど、できるだけ変えずに下から上まで同じ息で同じところに自分がいて、全ての音域をそれでカバーしたい、できるだけっていうふうに思いながら弾いています。ただ、実際には変わってるんだと思うんです。ハイトーンとロートーンでは微妙に変わってないと音は変わらないはずなんで。ただそれを自分が意識的に体をどうこうしようっていう形で変えようとしてしまうと、もうそれは多分やりすぎなんですよね。で人間の体は、今までもいろんな動画で言ってますけれど、そんなにその細かい調整を体の意識では操作できないんですよね。イメージでしかコントロールできなくて、それぐらい細かい調整をするには、むしろ体は変えないでキープしようぐらいに思っていって、頭の中のイメージをどんどん変えていくと、微妙に必要な分だけ体が勝手に変えてくれるっていう、これぐらいに収めないと、多分低い音と高い音では全く世界が変わりすぎてしまって元に戻せなくなっていくと思うんですね。でこれ実際にサードオクターブ、フルートなんかは、音を出すのも練習として必要なんですけれど、さらにイメージ的にはね乖離しやすいですけれど、できるだけ変えたくない。ただざっくりと
この音域、この音域、この音域っていうこのざっくりとしたゾーンでのイメージっていうのはあります。一音一音ずつ変えるではなくてですね、その注意しなきゃいけない部分っていうのかな。で、それは僕の中ではどういうイメージになってるかっていうと、まあ大体この辺は何も考えずに一番楽に吹ける音域だと思うんですけど、こっから下に行くときはアイリッシュの場合は低音をガンガン鳴らさなきゃいけないので、どっちかっていうと息を集める、潰すっていう意識が少しだけ入ります。なんかこうっていう風に出すよりは若干オーバー気味にこうガーッと出すために少しこう集めて潰すっていう意識が少し入ります。うっすらです。逆に上に上がっていくと、まあ、この辺からもう横隔膜が少しこうヘルプしてこう助けて上にグーッと上げていく感じがあるんですけど、この辺の高音域になると、僕はさっきの低音と逆です。開くというイメージがあるんです。これ多くの人が逆に捉えてるんじゃないかなって思うんですけれど、上を出すために頑張ってこの息のスピードを上げるために締めようとしちゃう。まあそれでも出なくはないんですけど、結構きつい音になって、しかもそれをやると典型的にこの下に戻れないパターンに陥っていく気が僕はしています。なので上に行けば行くほど速くじゃなくてスピードは上げずに太く開いていくっていう感じかな。使う息の量は結果的には増えるんですけれど、それをホースを絞ってギュッてやろうではなくて、逆に開けていってこういう感じで開いて鳴らすっていう、そういうイメージがあります。鳴らす場所、音のイメージの場所っていうのもすごく重要で、これはホイッスルなんかも同じだと思うんですけれど、低い音ってこの上から下まで全体が鳴ってるようなイメージなんですけれど、上に行けば行くほど上だけで鳴らす感じで下の響きを消すっていう、そんなイメージがあります。こう下の倍音を抜くと上だけ残るみたいな。だから上はもう最初から鳴ってる。だから頑張ってこう上がるとか作るっていうことを意識しなくても出るっていう、そういうイメージを持っています。で、上は開けば開くほどすごくスパーンと太く楽になるので、慣れてしまえば上は案外楽になってしまうんですね。そうするとかえってこの辺の中音域の方が割とこう繊細でそっと出していかないとコントロールできないような場所があったりするっていう、そういうイメージが、ありますね。あとはどういう練習をしてそれをムラなくというか、上から下まで楽にこうコントロールできるようになるか、曲の中でやってもいいですし、取り出して基礎練みたいにやってもいいと思うんですけれど、例えばさっきやったみたいに
にこのアルペッジオですね、レファラ、レファラ、レソシ、レソシ、レみたいな、それをすごいある程度の速さで行ったり来たりできるようにする。でそのためには真ん中で同じ音を出してるみたいな、そういうイメージで、吹いてあげないと、行ったり来たりできません。このなんかこうすごい高いところまで自分が行って低いところまで行ってってすごいこう行ったり来たりするじゃなくて、ギュッとこう圧縮して真ん中でドーンとこう構えるっていう、そういうイメージっていうのは一つ必要なのかなっていうふうに思います。それからもう一つは、これは指の練習とか音の移り変わりによく使う練習なんですけれど、3つだけの音を出してこうショートスケールみたいなこう行ったり来たりするっていう練習を僕は時々やるんですけれど、こう下からいくとっていう風に順番にこうやっていくんですけど、この時にこうならないようにしたいんです。この一音一音息が変わる、音が変わるっていうのと指が速くなるっていう、これを避けたい。まるで一音をロングトーンで出してるみたいにっていう風にこう滑らかに、そうするとこの隣にあった1音しか違わないんですけれど、同じ息で違う高さの音を変えずに弾くっていう、そういうイメージが湧いてくるんじゃないかなと思うんですね。一緒に指をゆっくりやってっていう練習にもなりますし、この音の切り替わりの練習にもなるんですけど、でこれ順番に上げていくとここが一つの壁になってきます。の次このドからレの次のオクターブに行くときにこうやってみんな掴んじゃうんですよね。で指で掴むのと同時に息でもグッとこうオクターブ上げようって、これがいろんな、手話の元凶になったりします。なので指も5本の指がふわーっとこう指の穴を探すっていうぐらいゆっくり、息も変えずに顎でこう潰すこともなく、でこの2オクターブ目までいけたら、あとはもうだましだまし上までいけるかなっていうふうに思います。できるだけ変えないように。あと練習としては、このフルートの場合ホイッスルはちょっと音程ばかりになるんであんまりやらない方がいいですけど、サードオクターブを鳴らすっていうのも練習の一つとして重要かなと思います。ね、指は概要に書いておきます。これも潰して出すじゃなくてひっくり返して裏で出すっていう、これを練習していかないといけないかなと。で一番上の C だけはちょっとこのキーがないとできない、ケースも多いので、無理はしないで構わないんですけど、ラぐらいまでは、出していった方がいいかなというふうに思います。
でそれ出してあげると、その分そのセカンドオクターブが楽に出せたり、なぜか最低音もしっかり出るようになったりっていう、こう上下でバランスが取れていくっていう不思議なことが起きますので、サードオクターブは、練習していってあげた方がいいかなというふうに僕は思っています。曲の中でね使えるかどうかは別にして、基本的な練習、基礎練習としてやっていただけたらいいんじゃないかなというふうに思います。この辺りはねすごくこう、探るっていう部分が多くてイメージに頼る部分がすごく多いので、できるだけ体で何とかしようとしないっていうことが、一番重要なのかなと思います。体で調整して一音一音ってやろうとすればするほどコントロールできなくなると思うんですね。前回のこのふわーっとした呼吸、上でこうやって上をイメージする呼吸とか、小さな支えの話とか、そういうのと組み合わせ、それが基盤にありながらだけれど、曲の覚え方でやってるようなこう裏声をはーって出すような、そういうイメージで開いてあげると上が出る。でそうやって楽に出てしまえば、上から下まで同じ吹き方でのイメージでコントロールできるんじゃないかなというふうに思います。こんなところで、いかがでしょうか。この動画のシリーズでは、今回みたいに、こういった内容を取り上げてほしいという、リクエストを、募集しています。LINE の公式アカウントの方で、お便りをお寄せください。また、この動画いいなと思ってくださった方は高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それでは今日はここまで、ありがとうございました。豊田幸三でした。バイバイ。